ロッカールームという名の30秒間の反省会です。今回の放送の反省したいと思います。それではスタート。あだ名全然使わねえじゃん最初に使ったからもういいかなって感じですよね。そうね、サンフランサトシさんね、全然使わないからもうなんか新しいの考えなきゃなって思っちゃったもんな。俺も普通にアイムカイトって言ってたもんね。そうです、うん、普段呼ばれてるから僕らもあはいってなっちゃいますけどなんか別に普段の感じで成立しちゃってたもん ね、あだ名か。じゃあなんだっけ、キャバクラっぽいやつ。キャバクラっぽいやつだよ、ね、アンジェラですか。アンジェラアユムで アンジェラアユムすげえ、なんかすげえ推しが強そうな。やだな、化粧階級の現場でもやってるね。あゆみですか。あみちゃんおはよう。おはよう今日どう、調子。あ、でもね、今日みゆくんがいないからちょっと寂しい気持ち悪い